ハドラー、貴様俺を舐めているのか。それとも相手の実力が見抜けんほどバカなのか。何？こんな小物で俺の相手が務まるものか。俺を殺したければ貴様自身の命を懸けて挑んでこい。ハドラー、閻魔党は砕けた。次は貴様の番だ。俺にはもはやアバンを死と呼ぶ資格はない。死の仇などとおこがましいことは言わん。だが俺の父バルトスの命を奪った貴様を生かしてはおけん。ほざくな若造めが。親子揃ってこの俺に盾つきおって。支援せろ。バカなヨーナズンが。忘れたか。この俺の鎧はいかなる攻撃呪文をも受け付けんことを。くにゅー。覚悟しろハドラー。俺のヘルズクローで貫けぬものなどないわ。面白い。そうこなくてはな。むしろハドラー様が押されておられる。信じられん。伊達に魔軍司令は名乗ってないな。大した強さだ。想像以上に強い。バーン様に気に入られるわけだ。しかも攻撃呪文が使えぬ分こちらが不利。奴の鎧さえなんとかできれば。よし。来るな、最後の勝負に。そんなバカな。ハドラー様が負けた。意外に脆かったな。終わりだハドラー。バカな。急所を貫かれてなぜ動ける。あいにく俺の心臓は左右に一つずつあってな。貴様が剣を引くのを待っていたのだ。ハドラー。さあこの俺の地獄の炎を貴様の鎧の中に流し込んでやるわ。メランドーバー。どうだ、俺の炎は地獄の苦しみだろうが
貴様の全身を焼き尽くすまで消えはせん。体が言うことを聞かん。もはや自慢の剣も使えまい。だが俺はまだ切り札を残しているぞ。今こそ全力で放ってやろう、我が最強の呪文を。死ねヒュンケル。小賢しい青鬼才め、ようやくくたばりおったか。ハドラー様が。ハドラー様、お怪我は。ああ、心配いらん。心臓が一つ潰れただけだ。直ちに大たちを追撃し抹殺するのだ。はあ。いかん。このままでは大たちがなんとか食い止めねば。だが俺にはもう戦う術が残されていない。どうすればいいんだ。どうすれば。命ですよ。アバン。命のエネルギー、すなわち闘気です。あの時俺はアバンの教えを一生に付した。だが今なら。ハドラー様。今ならできる。今なら。まったくアバンの弟子どもの執念深さには恐れ入るわい。ハドラー様、こんな瀕死の男など我々で十分。やれ。観念しよったか。なんだ、ものすごいエネルギーが奴の額に集中していく。まさかこれは闘気。ここでハドラーを食い止められるなら俺の命全てを振り絞ってもいい。我が師アバンよ、この不出来な弟子に最後の力を。いかん、離れろ。こいつらを盾にしてなんとかやり過ごせたわい。なんだこの亀裂は。これがグランドクースとやらの威力か。なんと凄まじい技だ。ヒュンケルはヒュンケル。ヒュンケル。そうか、そうだったのか。
グランドクルスだと脅かしおって。ヒュンケルめ、あの技はまだ未完成だったのか。全闘気を使い果たして今ここにいるのは魂を失った抜け殻のようなもの。散々手こずらせたが、やはり最後に笑うのはこの俺だ。これで貴様の首をそぎ落とし、大どもを血祭りにあげれば俺に盾つくバカどもはいなくなる。あの世でせいぜい歯ぎしりするがいい。貴様の仲間やアバン、バルトスとな。アバン、バルトス、先生、父さん。最後だ、死ねヒュンケル。まさか完全に闘気を使い果たしていたはずなのに。無意識状態においても最後の闘志を失わないとは見事だ、ヒュンケル。貴様こそ真の戦士